はい、プレイしていきたいと思います。ミストサバイバルやっていきましょう。前回がそうだ、めっちゃお散歩してきたんだってコメントありがとうございます。向こうの家ね、うん、向こうの家、何を言ってるかと思ってるけど思い出したよ。向こうの家あさりに行かないといけないんだよね。そう、行きましょう。霧大丈夫だっけ？霧大丈夫そうだね。じゃあ待って、インベントちょいちょいって開けてから行く。石、これとこれ、これぐらいでいいかな。まあこれまで置いていくか。ノコギリを置いていけばよくね。ノコギリ持っていくか。うん、クマがいないからね。あっちにいるね。あのクマこっち来ねえかな。近づいてみるか。正面しか視野ないのかな、あいつ。来た。おい、おお、いいね。今日のクマ。いい。よし。よし。よし。ふう、置いとこ。やべ、嘘だ、閉じ込められた。なんて失態。クマに閉じ込められた。あ、しゃがんだ、出れた。よし、今日のクマ勝ったから行こう。向こうの家行こう。でお肉を解体して帰ろう。川とかはたくさんあるから大丈夫だよね。こっち側にクモ、クモじゃない、クマいなければいいけど。よいしょー、こっちね。バールでガサゴサやってあげよう。V。クローバー。ガシャコーン。ハンマーがあるね。こっちも開く、もしかして。開かない。ハンマーと、空っぽ。お、キミだ、2発。いいね。だけ。だけ。あと木、木が2枚。お、これバケツだ。これで終わりか。なんか俺が思ってたよりしょぼいな。なんかもっとなんかちゃんと閉じられてるから、もしかしてピッキングで開けた方がさ、いいの出たりするのかな。関係ないよね多分。そんなんないよね。この車チェックしよっか。なんもない。よし、肉持ち帰ろう。肉、焼肉しよう。今日は焼肉だ。焼肉、焼肉、よいしょー。ういよ、ほら入れなくなっちゃった。あ、入れた。これ島いいの。バケツどうする？いる？2個もいらないよね。弾リロードすれば。オーケー、6発入った。ハンマー、まずこれが2個もあるっていう。1個捨てちゃって、これ置いて、とりあえずお肉解体しよう。これいいね、安全に解体できるパターンだね。もうガッツいらないよな。どうしよう。いや、川いっぱいあるし。でも
革、靴とかあるしな。ガッツいっぱいあるんだよね。お肉の方が欲しいよね、むしろ。喉乾いてるからドリンクして、3個、4つ。4つあればどれぐらい持つんだろう。あ、塩、塩肉作れるぞ。塩肉、サルトが足りる？足りるね。え？足りるよね。お、いいじゃん。塩肉作れんぞ、塩肉。1個なんかインベントリーにしまってから、念のためにスペースを空けてやろうか。塩肉、これだ。ロングタイムアフタードライング。あ、これ乾かさないといけないんだ。何で乾すの？ドライングラックでいいのかな。ちょっと一回キャンセルの B を押して。多分ドライングラックしかないよな。この感じドライングラックしかないよね。そうだね。 OK、 OK。じゃあこれをしまして、うわ最悪、このパターンが一番最悪のパターン、やってしまった。一番最悪のパターンだった、これ。まさかの、うわ増えちゃったじゃん。これは、いや、一番避けたかった事態ですよ、俺が。うわ、こん中入れたら止まったりしねえかな。試しにさ、3つぐらいこん中入れとく。ハンティングアローとかスティックとかあるな。スティックとかこれも落としといていいかな。よしよし、じゃあ中からも解体できるんだよ。どうするよ。40分、ちゃう。1、2、3。よし、お肉1個で、こっちに何か入れて持ち帰れないかな、無理やり。うーわ、切りかよ。切りめんどくさいね、このタイミングでは。このタイミングで切りはめんどくさいですね。これも試しに入れといて、これ1個作れそうじゃない。ああ、作れるけども逆にインベントリー圧迫するパターンですね、これは。薪があるね。これ捨てて1.5 リッターも置いとこっか、こっちに。矢も、矢は持っとくか。あと2個何か取れる。これ食べちゃうかも。よし、霧の中で解体作業ってなんか怖いけどな。近く歩いてる。うい。でもね、入らないんだよね。これこれ。おお、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。この古い方の、古い方、これなんか古い方の方がさ、パーセンテージ高くね？これ腐ってってないな。腐ってってないね。おお、そういうこと。まあいいや。
あ、ダクトテープとか持ってこよう。お肉。ガッツ。もういっかな。ソーイング持ってきたいじゃん。ダクトテープ。ソーイング置いとくか。家にもいっぱいあったよね。ライフルアーモとか置いとこうかな。必要になったら取りに来よう。皮も今いっぱいやってるから、こんな感じで行きましょう。よし、帰るぞ。おいよ。どうやって出るんだっけ。あ、出れない。よし、出れた。さあ、いないよな。ハンドガンでクマ倒すの嫌だからね。気のせいだね。あ、そうだ、ついでに鉄溶かしてこうよ。フォージでマッチとか今持ってたっけ。これ動きながらはできない。マッチある。あー、木がないな。薪は近くでちゃちゃって切って。あ、オイルもないな。オイル今置いてきた記憶がある。オイルそこら辺落ちてなかったっけ。まあオイルなくてマッチ1本で 60% ぐらいだったから、最悪2本使えば火つくでしょっていう、そういう楽な考えでいっとこう、それでいきましょう。ゴーゲゴーゴーゴー。あ、こいつも連れて帰りたかったな。手空にしたらこいつモテるもんね。ボビー、ボビーちゃん、前悪いことしたわ。ボビーちゃんにはスタミナがない。王子寄って帰って、そこだよね。で、フォージの向こうの建物は足音が聞こえるから気をつけないといけないんだよね。弓ができないからな。もうそろそろガッツ乾いてくれてもいいと思うんだけど。よし。で、違う、上か。もっとスクラップ。あー、ある、いっぱいある、いっぱいある。これ全部入れちゃう ?3、4、12。1時間半って書いてある。嘘だろ。で、これメール通せばいいの。あ、時間減った。え?マジで?これあれだ。着火する必要ないんだ。あ、すげえじゃん。ラッキー。着火する必要ないわ。あー、しまった。だったら1時間半だったらバラしてやって30分とかでさ、やればよかったかも。こっちにもあんのに。ちょっともったいないことしたかな。何ができるの?アメリカンエッジ。アックス。ピッケル気になるよな。ピッケル気になる。アローヘッド4対1。上だよね。マジか。そこら辺に落ちてねえかな。あの車解体しちゃうか。ピッケルで何を壊すんだっていう話を。1、2、3。今何時?まだ鉱脈みたいなの見つけてないからね、俺ね。あ、これちゃんと繋がってるわ。これ多分壊せないかも。壊せるんかい。この車じゃない方がいいけど、あの車壊したいけど、あそこ、あれだもんね。絶対繋がってる。繋がってるっつか、家の中から人出てきそうで怖いもんね、あそこ。スタミナめっちゃ減るわ。これスクラップ落ちてねえかな。ないね。スクラップないね。ないわ。壊したら車なくなるんだろうな。ちゃんと前だったら復活してきてそうだったけど、
まあ、それも今度わかるね。うふー、おい、エンジン、嘘、あれ、俺エンジン、これエンジンつきっぱだったこの車、それでもエンジンが出たの。エンジンつきっぱだったかも、俺チェックしなかったな今な。これを材料鉄しかないから、もうこれでスプリットのワンして、あー4、5、6、2対1だね。でも30分なんだこれ。だったら6個で30分の方がいいかな。ふう、これで行きましょう。帰りましょう。お家に帰りましょう。スタミナがないな。今日こそ乾いててくれるかな。あそこに、あそこのロッカーに来なかったっけ、ここ。一個しかない気がする。ここだったらちょっと置いときたいね。帰ろう帰ろう、焼肉しよう、帰ってスタミナがない、帰って焼肉して寝て、羽だ羽、ちょっとよいしょ、これがハンティングアローのパーツだったもんね、確かね。ハンティングアローが矢尻とスティックと羽で、ハンティングアローでロングボウと組み合わせるとワンショットワンキルって言ってたんで、逆に言えばロングボウと組み合わせなかったら一発じゃあ倒せないってことだもんね。ちょっと辛いねそれは。さあさすがに乾いてるかな。てれん、 87%、うわーダメだ、まだ乾かねえわこいつら。あ、いけたいけた、これ吊るしときましょう、ね、どれがどれか、あ、向こうに下がってんだね。なるほど、下の段が 2列乾かせるよって。あ、もしかして実はそんなことねえか、わかんねえなパーセンテージも。いや、焼肉しよう。焼肉焼いてもいい焼くな、カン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 晩餐カンって。美味しいのかなあれ本当に。キンダーが1個、マッチが1個、出してる木が3つぐらい燃やしちゃう。おお、イグナイトよいしょ、これも入れちゃっていいね。 98.5、じゃあ次の皮用意しとこう。 89%、全部 89% で止まってるけん皮進まないんじゃない、皮進まないのかもね。スピリットハーフ皮はもしかしたら進行しないのかも、耐久度が。だったらどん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 切りまくってもいいかもね。ソインキット、そうだ、じゃあ靴作ろうよ靴。多分もう次のやつできるから、これだっけ、4の5の矢筒作れるだろう。4、5、6、7個あればいい、7個あれば足りる。よし、7個あるかチェックして
ないもしかして。56、あと1個。あ、そうだ、コメントで玉あったよっつってたよね。これか、玉のアイコン確かに出てるわ。どこだよ。あー、分かったかも。マジで言ってんのこれ。玉だけがさ、ポツンって落ちてる。待って待って待って、この前真似しないでよいしょ。ほら見て、こんなん気づくわけねー。箱で落ちてるわけじゃないのか。一発で落ちてた。よし、これでいいんだっけ。もっともっと右。いや、とりあえずあれ開けよう。あー、ないな。ソーイングキットって俺さっき置いてきたっけ。どうだっけ、覚えてないな。ないっすね。おお、ソーイングキットあと1個。6個。ないな。ちょっと待って、もう一回チェックしよう数。矢筒に3つ、こっちで4つ4567。じゃあ足りないね。足りないからダメだ、ダメだ、やめときましょう。ソーイングキット見つけてきたら作ろう。あった、2個。見つけてきた。よし、作ろう。グッズ。夜になっちゃった。結構時間かかるねこれね。よしよしよし。ウェア、イグリップ、いいね。靴履いてよ、やっと。ウォークスピードインクリース 5% って、移動速度が上がるわ。クラ、お肉、お肉取らして。怖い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 。 L、 おい、ライト、初めてライトまともに使ったわ、ちゃんと。でこれ食べましょう。でこのドリンクして、でも疲れが限界まで来てるので寝ましょう。多分起きた頃には皮が乾いているでしょう。皮じゃないな、ガッツか。朝なった、5時。疲れまあまあかな。もうちょい本当は疲れ取りたいけど、これ1個試しとこうよ。さすがにこれもマックスなってるだろう。いい、どっちこれ、ロー合ってんね。でこれ先に試し側にしときましょう。よし、でガッツ。あー惜しい、あとちょっと。 97.6、 あと少し、あと少しで弓が作れるぞ、弓が作れるぞ。もうちょい寝ようかな。これどうなってる。お、できてる。お、あ、 1.5 リッターだったら自動で下に降りてくるのかも。これ優秀だね、優秀だな。それはちょっとこれさ、半分取ってさ、こっちの中に入れといてみよう。腐るスピードが一緒なのかチェックしようよ。 61.5。いやでも作っとく。スティックって作れないんだっけ。これからしか作れないのか。ウッド、矢の材料集めして。あった。一瞬で見つけた。エンジンとかあるんだけど、どうしようかな。
ヤンザイルいっぱいあんじゃん。マッチ、ダクトテープ、ショットガンシェル、サーキットボード、一発って微妙だな。布、あ、プラグ、何と何だっけ、バッテリーとプラグじゃなかったっけ、あの車止まってた理由。でもこんなプラグ 25% とかすぐダメになっちゃいますよね、間違いなく。そうだ、実験しよう。木の耐久度ってあるじゃない、これさ、削って置いとけばリログすれば増えるんじゃね、また。この前の車みたいに。こうやっても実験済みだっけ。だから切り倒さないで、切り倒した木はもうリスポーンしなくなったって確か書いてあった気がするから、切り倒さずに木だけを残しておいて。あれ、この木何も落としてね、落としてねって落としてなくね。あったあったあった、こっちも、よいしょよいしょ。枝と葉っぱが欲しい。よいしょ。2発当たる木の方がいいな。ここだっけ、あ、なんか復活してるこの木。あ、ここだ。あ、倒れちゃったっぽい。でもまだ切れるっていう。いいね。わお、すげえことになってた、ここ。ちょっと邪魔だな。まるでどかすか。こっちにポイポイして。多分この丸太のせいで、あのトラッシュ缶、ゴミ箱ができたんだね。こういうの捨てるためのアイテムとして。さすがに乾いただろ、もう。だー、まだだ。じゃあ今回乾くまでは持っていこう。ちょっともうちょいかかるけど、それまでの間に矢を作りましょう。テロリテテテテテトゥルトゥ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 。あ、これもスティック使うわ。ちょっと、あ、まあ、あっちに入ってるスティックで足りるから、いっか。で、これ矢尻が足りないんで、これでいきましょう。結構時間かかるな。ちょっと待って、お腹空いてないかだけ先にチェックしよう。あの、お腹まあまあの、喉の渇きまあまあ、まあまあだね。あのお肉持ってくればよかったかな。まあいっか。ピッケルで塩とか取れねえかな、どっかで。もしかして30分ってゲーム内時間の30分か。だったらもうあの、鉄溶けてんじゃね？そうだよね。さすがにゲーム内時間だよね。何を考えて俺はリアルタイムの30分だと勘違いしてた。あー、なるほどね。こうやって、持てないじゃない。だからそこで出てくるのが矢筒ですよ。で、これ2スロットあるから16本まで格納できるっていう。これをアドアローして、アドアローして2スロットまであるから
これでいいね。もっとスタックできるよって思うけどね。こういうことだ。さあ乾いたかな。乾いてる乾いてる、色変わってる。よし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 、これで弓なんてスティックがない。何個必要だ、スティック8本。よいしょー。あれがない。は？は？スティック1対1じゃねえのかよ。ん？ 8 本。あ、切り替えタイミングの数しか反映されてないのか。後から増えてた分反映されないって感じだろうね。オーケー、やっと武器だよ。やっとここまでが長かった。ここまでが長かった。よし、バール、こんなもんでいっか。おお、スイッチクイバースロットユージングゼロ。え、あ、これでこれを装備しないといけないんだね。おお、いいね。よし、やっとだ、やっと完成だね、弓。じゃ次回何か倒しましょうよ。よし、これは岩井の肉だ。 50% 49% 一緒だな、ペースは。よし、岩井の肉を食って、もうちょっとあれでいいかな。一回疲れてるし寝ちゃおうぜ。2時間ぐらい。このまま朝まで寝ちゃう？ 6789、 あと3時間じゃん。まあいっか、明日やるか。明日やろう。やっと弓だよ。これでもうちょっと明日何か倒しに行きましょう。クマはまあいろいろ殺してるから、クマじゃないやつをちょっと倒したいよね。ふう、ついに俺の時代が来るわ。これでもう暗殺してバネットから銃奪って、まずあっちの黒い家行きたいよね。どうせあっちで鉄作ってるし。黒い家じゃないな、白い家。黒い家まだ見つかってねえよ。黒い家あんのかな。あれ黒じゃなくて鉄溶かしてるところの家行って、何かしら音がするんでそいつらを倒して、それからこれしまっといた方がいいな。これエンジンもしまっといた方がいいな、絶対な。石油なんちゃら作るのが先かな。一回石油なんちゃらを作って、それにアイテムをしまってから倒しましょうか。それがいい、それがスマートな気がするな。ちゃんとして、なんだこれ、あった、こっちだ。そうしましょう。それにアイテムをしまいいの、インベントリでかくなって、あ、こっちにしまえるか。これでいいか。これでも矢は持ってっていいじゃん。これはもういくらでも拾えるか、ポイしとけばいいじゃん。これは持ってこう、スティックで。バールは持ってっていいと思うんだ。は？バール手に持ってるのにこっちになるっていう、この謎現象やばいね。
これ虫まいいな。燃料どうする？燃料今最近取ってもいないよね。あの車があっさり壊れてしまって、俺の絶望が始まってから。じゃあちょっと明日のために準備をして。あと4リッターあるからまだまだいける。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。ついに弓完成でございます。というわけで静止画でした。ふう。